はい、どうも皆さん、こんにちは、ミタでーす。ということで、本日はですね、ちょっと、一日今日テーマを決めて、グラブルをプレイしてたんですよ。まあ、すなわちどういうことかっていうと、あれやってました。無限 HL。ということで、今日一日無限をやっていた結果がこちらです。動画ですね。まあ今現在8時までプレイしてたんだけど、もともとは、まあ軽くだね。そんなにこう、休憩時間とかも挟んでまったりやつだからあれなんだけど、はい、9時半から始めて、まあ8時までやってた。11時間ぐらいやってた。合計何戦やったかな？19ページ目の2だから、18の4、18×4 足す2、74か。74戦やったのか。まあ、1戦5分から10分ぐらいかかってっていうような感じになってて、まあ、集中力途切れてね、討伐失敗したり、まあ、これすいませんって感じなんですけど、うん。まあこんな感じでまったりやらせていただいておりましたね。はい。で、じゃあまあ今回、74戦やった結果どうなってんのかっていうのをちょっと今回まず見ていきましょうか。はい。で、まあまず武器やっぱ気になるんじゃないですか。武器はね、こんな感じだった。テケテケン。はい。これは持ってる武器だね。これ持ってない武器。ここから持ってないやつ。7本出たね、滅人剣が。7本出たから、まあまあまあ、1日頑張れば4凸2本ぐらいだったらギリチョン作れるかっていうような感じになりそうだね。まあそんな頑張んない方がいいと思うけどね。1日でゆっくりやっていこう。1日で全部やろうとせずにゆっくりやって生きていきましょう。はい。だからまあ1ただ1日で7本とかできる。で、ちなみになんだけど、上限解放の素材につい、あ、もう上限解放しよっか。上限解放素材についてはどうなんでしょうね。数は数えてないんだけど、よいしょよいしょよいしょ。この弾が468個ってなってますね。最終上限解放と、あと、あれだね。最終上限解放と、あと覚醒レベルを15にするのには、そんなにこう素材が詰まるっていう記憶はないので、まあこのあたりは、うん。本数が出たっていうだけで記憶しておいていいかなと思います。はい。最終上限解放に必要なアイテムと、覚醒のアイテムとして見るのであれば、まあこの、滅人剣、無限の素材はそんなに過不足なくっていう、不足なくやれるっていうような感じだと思います。はい。で、まあ、ここからやっぱ気になるところとしては、やっぱみんな気になるって言ってるところとしては、時の流砂じゃない？新アイテム、時の流砂だよね。ちょっとじゃあ、見てみよっか。結論から言いましょう。時の流砂。ゼロです。一応、なんか無限とかドロップ率高いんじゃないって言われてる。アトゥムとかよりもドロップ率高いんじゃないって言われてんのが、まあ今ウィルナス。だから結構ウィルナスが今人気なんだよね。うん。ウィルナスが時の流砂出るんじゃねって言われたりとか、まあスパバハ、ただ、レベルが高いやつがちょっと出やすいんじゃねって言われてんだよね。この時の流砂っていうアイテム。スパバハとか、無限 HL とか。まあだから、まあそのあたり考えると、まあ出やすいのかなって思って期待を持ってたんですけど、はい。ちょっと出なかったっすね。ゼロでしたね。まあただ、銀天の輝きとか、まあフラムグラスのアニマーとか、このあたりの副産物系統が出てるのかなっていう感じ。まあ実際に影響を感じることはいつかわかんないけど、まあなんか増えてるから、多分なんかいいことあるでしょう、いつかね。うん。っていう感じだね。はい。ということで、まあ一日頑張ったんだけど、まあこんな感じでしたね。まあ基本的に4億して放置してたんだけど、まあ結構処理速度。なんかね、処理スピードが早いな。なんか、Twitter救援とか特に今のゴールデンタイムとかは入ってくる人が多いようなイメージがある。やっぱみんな滅人剣掘ってんですね。まあ、次のキャンペーンが経験値2倍キャンペーン。今 1.5 倍キャンペーンなんだけど、2倍キャンペーンがもうすぐ始まるから、うん。そこら辺考えると、素材集めとかの概念は今のうちにやっておきたくて。で、まあ、今回のキャンペーン、1月5日 ?6 日ぐらいかな。が終わった後は、経験値 RP2 倍キャンペーンが入るので、そこで、ランク上げ、経験値稼ぎ、レベル上げっていうのを意識していくことになるのかなとか思ったりもします。はい。まあ、だからね、結構混んでるのかなっていう感じなんだけど、今が集め時って感じするね。まあ、結構なんか無限ってうっかりミスが扇、まあ、特に俺剣豪編成でやってんだけど、剣豪編成
生ってなんか奥義ゲージの調整フェイタルチェイン押すの忘れるとか、これ俺 だけじゃないよね。俺結構ミスるんだよな。あの例えばワムデュスの一アビを押し忘れた、ワムデュスのあの奥義ゲージが 200% だからいいやって思ってたんだけど、あのワムデュスの一アビを使わなきゃいけなかったのに完全に忘れてたとかね。うん、例えばまあそれ以外にもあれだな、それ以外にもなんかこうフェイタルチェイン押したと思ったら押し忘れてて特殊技が飛んできて壊滅したりとか結構俺するんですよ。まあだからちょっとなんかまあ人がいないっていう状況の時にやると少しきついんで、まあ最低でも6人は欲しい。人間6人で頑張っていきたい。まあそうやってミスる人でもね、6人集まれば誰かしらがカバーし合ってどうにかなるでしょうっていう感じなんで、まああのそこら辺考えると人が多い今のうちにやっておいた方がいいのかななんていうふうに思ったりします。俺はこんな感じでやってますけど、はい。こんな感じです。はい。ってことで、一日中ちょっと今日無限やってみたけどね。まあ滅人権は揃ったんで、古戦場は幸せに生きていけそうな予感がしなくもない。はい。そんな感じでした。参考になれば幸いでございます。一日やってみました。またお会いしましょう。じゃあね、バイバイ。